はい、お待たせ。わあ、ありがとう。いただきます。着席した寮生に配膳をし、周りを見渡す。ああ、今日は麻婆豆腐だ。ご飯もうちょっと食べない？ねえねえ、聞いた？ミュウちゃん入寮するみたいなんだけど。聞いた聞いた。私らも動画出たりするのかな。みんなそれぞれ食事を楽しんでいるようで何より。正直めちゃめちゃ腹が減っててさ、もしかしたらちょっと心配なんだけど、どっかのタイミングで俺のお腹鳴ったのすげえ乗ってないかが今ね、すげえ不安なの。さっきものすごいさ、10分くらいずーっとお腹鳴ってる時あったから、ちょっとそれが恥ずかしいんですが、くっそね、腹が減りまくっております。絶賛。どう？一通り終わったかな？ですね。あとはバイト組くらいかと。この寮では全員一緒に食事をするのではなく、旅館のように配膳時間中に来た寮生に随時提供するスタイルだ。これなら寮生も時間に縛られず、温かいご飯を食べやすい。料理の手際良かったよ。今日の夕飯は麻婆豆腐にご飯、サラダと中華スープと和え物。どれも作ったことはあったので、手順に困らずに済んだ。あざす。どれも家で作ったことはあったので、なんとか。そっか。じゃあ、あとは任せてしまっても平気かな。あと？バイト組はみんなよりも遅い食事になるから、改めて作ってあげてたの。なるほど。大した人数ではないので大丈夫だと思います。ただ、いくらか味が変わってしまうかもですが。献立が変わらなければ、アレンジしちゃって大丈夫だよ。大事なのは、食べる人にどんなものを食べさせてあげたいかという気持ちだから。それじゃあ、俺が普段やってる感じでやっちゃいます。お疲れ様。お腹減った。カフェの閉店時間を過ぎ、バイト組の寮生が食堂に姿を現す。ご飯ご飯。みんなお疲れ様。準備できてるから座ってくれ。席に着いた各々の前に料理を置いていく。いただきます。年子の女の子でも頑張って働いた後はお腹が空く。楽しそうに箸を進めてくれる姿は、作ってる側からするとやはり嬉しいものだ。あ、これさすがに鈴鹿は気づくか。これ、兄さんが。ああ、麻婆豆腐だったんでな。ご褒美麻婆だ。ご褒美麻婆？鈴鹿は俺の作る麻婆豆腐が好きで、テストとか頑張った時に作ってやってたから。なるほど、これが兄弟の味というわけなんだ。確かに、いつもの麻婆豆腐とはちょっと違う気がしますけど、何ですか？別段何か特別なことをしているわけではないけど、コクを出すために味噌使ってるくらいかな。そうなんだ。俺が勝手にやらせてもらっただけなので、微妙だったらすぐ作り直すよ。これ美味しくて好きです。はい、お二人の味を共有させていただけて光栄です。ご褒美麻婆だもんね。私たちも頑張ったよね。そうだな。みんな、一日お疲れ様。兄ちゃん、ありがとう。鈴鹿も、結構きつかったのに頑張ったな。頭を撫でてやる。ちゃんとやっていけそうか？余裕。そんなこんなで、夕食は滞りなく終了。みんなの腹を満たせた安心感とともに、俺は後片付けを進めたのだった。ん？ここでもうさらなるティップスみたいな。ヒロインの今を覗いちゃおう。
ヒロインがいる場所をクリックするとヒロイン視点に切り替わって対象ヒロインが今何をしているのかを覗き見ることができます。見終わったらこの画面に戻ってきますので、どのヒロインも余すことなくお楽しみください。この画面から抜けてシナリオを進めたい際は就寝するボタンをクリックしてください。ここで見たヒロインの気持ちが後ほどの行動の動機になることがあります。このパートに好感度やフラグはありませんが、見ておくと後ほどちょっとニヤニヤできるかもしれません。なるほど。のぞみの部屋とロビー、まあいつもの場所か。なるほどね。食堂は2階って言ってたよな。ここ何階建てなんだろう。一応4階建てなのかな。ここがのぞみの部屋。他の部屋は今のところないけど、もしかしたら今後出てくるのかな。多分左下ってあれだよね、あのカフェの部分だよね。じゃあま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 あ、とりあえずのぞみの部屋行ってみますか。ヒロインビューイング。今日もあまり話せなかったな。二度と会うことはないと思っていた人との、言ってしまえば運命の再会。もしもう一度会うことができた時には自分の感謝を伝えたいと思っていたのに、いざその時が来ると尻込みしてしまう。もうこんな自分とはさよならできてたと思ったのにな。しょんぼり。彼のおかげで変われたんだから、その私を見せないと説得力ないでしょ。最低限ちゃんと伝えないと。話せるチャンスがないなら自分から動いてチャンスを作る。私はできる子、頑張れ。宣言とともになるお腹。ちょっと量減らしてもらってたからお腹足りてないかも。でも彼の前でがっついてはしたない印象を与えるよりはマシだよね。お腹の件はこっそり夜食を取るとかでごまかすとして。よし、勇気出して彼の部屋に行くぞ。その前にちょっとだけチョコ食べよう。もしかしてこの後部屋に来られる？まあいいか。でもどっちかというといっぱい食べてくれる方が嬉しいよね。ヒロインビューイン。バイト組はお兄さんの手作りだったの？へへー。いいなあ。私もシフト増やそうかな。お兄さん料理上手だね。いつも作ってもらってたの？はい。基本的に兄が食事当番でやってくれてました。いいお兄さんで羨ましいな。いえ、そんな。すずちゃんとはお兄さんの話してる時が一番仲良くなれてる気がする。え、いや、そんなことは。かわいいな、もう。ちょ、あら、明日ないですよ。鈴香さんも困ってます。ブー、寮長も硬いな。硬い。いっそ寮長も参加します？いや、それは。スズリンもお兄さんもここに馴染めそうでよかった。でもこれから先もお兄さんをお兄さんって呼んじゃっていいのかな。あー、それなら普通に名字にさん付けでいいんじゃない？それだとスズちゃんと分かりづらくない？じゃあ下の名前読み。そんな男の人の下の名前を呼ぶなんて。ほら、こういう抵抗感を持つ人もいるわけよ。じゃあお母さん。なんで？寮母だからお母さん。それはどうなの。受けるしありじゃない。どんなリアクションするか見てみたいかも。絶対喜ぶよ。まあ普通に呼ぶより身近に感じるかもですが。
まあお父さんって呼ばれるよりかは、まあいっそお母さんっていうあだ名の方がまだマシっちゃマシかもしれないような。兄さんがお母さん混乱してる？